はい、というわけで大丈夫です。台風大変でしたね。なんかね、東京でもなんか世田谷とかね、あの辺とか、あとは武蔵小杉とかね、僕なんかあの慶応で、大学慶応なんで、あの武蔵小杉がね、よく行ってたんですよ。慶応が日吉にあるんで近くだったんで、あそこでも冠水しちゃって大変みたいで、ね、いち早い復旧をお祈りしております。でまあ、ね、僕はね、物理的な復旧の話をしても僕しょうがないと思うんで、僕の場合はですね、やっぱりね、メンタルの部分で、心理学的な部分でですね、何かお力にならないかなと思いまして、今回の放送ではですね、なるべく最短で、災害とか、そういうですね、かなり強烈な、レベルのですね、ちなみにこの元の研究はですね、テロでですね、殺人とかがかかるようなテロに、巻き込まれた人たちを対象にした研究で、なるべくですね、その被害、はもちろん被害自体は痛ましいものなんですけど、そこからやっぱメンタルをね、立ち直らせるにはどうすればいいのか、そういうですね、しんどいことがあった時に乗り越えるにはどういう風にすればいいのか、どうすればそういったメンタルを作るのかという話を今日は、したいと思います。4つポイントがありますんで、ぜひですね、最後まで聞いていただければなという風に思います。このチャンネルではこういう風に様々な心理学や科学の知識を、皆さんに分かりやすく、説明するということをですね、ほぼ毎日行ってます。ぜひチャンネル登録のもよろしくお願いします。大抵ワインを飲みながらやります。今日はですね、バンサンジェラーさんの、さんのですね、カンテナンスのコルトンシャルマンで僕が一番好きな白ワインと、バタルモラシアですね。はい、やります。うん。うん。ですね。ね、あんまワインのね、説明にしすぎるとあれなんで。でもコルトンシャルルマーニュっていうのはね、美味しいですよ。よく出てる。よくね、まあ、そんなにめちゃくちゃ高くない。これは高いんですけど、そんな高くない値段でね、出てるやつもあると思うんで、ちょっとね、白は結構ミネラルでですね、コクが強い白がですね、飲みたかったら、いいかもしれないですね。キュッてする感じのやつだったらね。あ、ちょっとこう、のっぺっとした感じの好きだったら、こう、バタルモラシとかもいいかもしれないですけどね。はい。ということです。今日はですね、4つ、ポイントがありまして、昨日の放送でですね、他人に親切にすると、逆にですね、こう、自分のためになると。他人親切にしてる人の方が、逆境に強くなるし、メンタルも強くなるよって話をですね、昨日の放送でしたと思うんですけど、それをさらに推し進めて、じゃあこういう親切な行動とか、自分が何かですね、自分のメンタルを強くするためのですね、兼ねて、他人に行動するときには、どういうところを抑えておけば、より効果が高くなるのってことをですね、4つのポイントにまとめたというのがですね、今回の研究に、なります。はい。今回のですね、参照論文も、親切がですね、どんなメリットを皆さんに与えてくれるのかというですね、ものになっております。で、もともとはですね、この親切のですね、研究っていっぱいあるんですけど、市民的関与っていうふうに呼ばれます。市民的関与。そう。これ、要するに、他人のための、社会の役にのためになるですね、行為をすることですね。のことを市民的関与っていうふうに言うんですね。まあ、これは一応親切というふうに今回は定義しております。ボランティアをしたりとか、困ってるですね、周りの人を助けてあげたりとか、そういうことですね。で、実際に、様々な研究で、他人への親切って僕らのメンタルに非常に良い影響をですね、与えてくれまして、例えば、トラブルが起きた時にへこみづらくなったりだとか、いわゆるこう感情とかメンタルのですね、こう不安定さ、浮き沈みがですね、改善されたりとか、結構ね、いい、影響がたくさんあるんですよ。あとね、親切な人の方がモテるようになったりしますし、あと時間がない、自分の仕事が忙しすぎて時間がない時ほどですね、他人にですね、親切にしてあげることによって、脳がですね、余裕があるんじゃないかっていうふうにですね、錯覚を、持ちまして、で、実際に余裕が生まれてくると。うん。これどういうことかっていうと、仕事が忙しいとか時間がない時って、大体ですね、僕らって本当に時間がないんじゃなくて、時間がないっていう風に焦りを感じてるんですよ。で、この焦りって僕らの脳のパフォーマンスを著しく下げるので、それで本当に時間が足りなくなっちゃうんですね。仕事が進まなくなっちゃうんで。だからそれを防ぐためには、一旦脳にですね、余裕があるんだよってことを教えてあげる必要があると。で、この余裕があるんだよって教えてあげる行為は、何かというと他人への親切なんですね。なぜかというと、普通の人は自分にですね、余裕がある時にしかですね、親切をしませんよね。当たり前ですけど、自分が余裕がない時はなかなか他人親切にするのは難しいわけですよ。で、これは逆手に使ったもので、あえて親切にすることによって、あれまだ自分余裕があるんじゃねっていうふうにですね、脳に錯覚を、もたらして、で、その結果ですね、本当にですね、脳のですね、パフォーマンスが上がってしまって余裕が生まれてくるんで、まあ時間も余りますよと、そういうですね、テクニックになるんですけど、まあこういった行為がですね、いわゆるこういった効果が、親切な行為にはですね、たくさんですね、あるわけですよ。で、実際に、今回の研究は、双子大学の実験で530人のですね、若い男女を対象にした研究なんですけど、この研究ですね、昔ね、あったんですけど、クライストチャーチのですね、いわゆる銃乱射テロってありますよね。時々銃乱射テロはね、アメリカあるんですけど、その、まあ、クライストチャーチで起こってしまった銃乱射テロの後にですね、行われた、ものです。はい。実際に、その事件に、対してですね、何かしらのその、いわゆるね、こうね、
銃の乱射のテロでね、人が死んだりとかしたわけですよ。で、その、事件について何らかしらのですね、ボランティア活動をですね、した人だけをですね、選んだ、研究になります。で、ボランティアの種類っていうのは結構いろんなことをしておりまして、例えば、例えばね、食事だったりだとか、ご飯だったりだとかを差し入れしたりとか、お花をですね、犠牲者のために手向ける、だったりだとか、あとですね、お金を寄付するっていうのもいいですし、あとは例えば、車で無料で送迎をしてあげるとか、まあ、結構思い思いのですね、自分なりの親切を、この参加者たちは行ったそうなんですね。で、この参加者全員に対して、いろいろチェックしました。例えば一つ目は、例えばその、世のため、人のためなんですね、行動、さっき言ったですね、いわゆる親切な行動ですね。はい、市民的関与ってやつですね。で、これを普段からどれぐらい行ってるのか、これからもそういうことを行うつもりがあるのかってことを聞いたりとか、あとはですね、落ち込んでもすぐに復活できる能力のことをレジリエンスっていうふうに言うんですけど、このレジリエンスが、どれぐらいあるのかどうかとか、で、あとは日常的なですね、幸福度、人生に対してどれぐらい幸せを感じますか、満足してますかってことをですね、聞いたりとか、そういうことをですね、チェックしたわけですね。で、こういったデータをですね、すべて分析してみると面白いことが分かりました。他人のための、ね、行動ね、親切、とかですね、ボランティア。で、こういう親切な行動とかボランティアの量が多ければ多いほど、やっぱりですね、幸福レベルやっぱり高くなったそうなんですよ。だからつまり、ボランティアの量とか親切の量に応じて、個人の幸福レベルってのは上がるわけですね。で、実際どれぐらいこれ幸福レベルに関与してるかっていうと、なんと幸福度の 35% は他人への親切の量で説明できるってことが分かっちゃったんですよ。これなかなかすごいですよね。だから、ケチケチしてて他人に親切にすることをしない人って 35% も人生損してるわけですよ。幸福度ベースで考えたら。で、幸福度のね、35% 親切な行動がですね、占めるってこれ相当な数字で、もうだって、3分の1以上は他人へ親切するかどうかで決まるわけですよ。だから人間関係がいいと、人間は幸せになるし、お金を持ってる人よりも満足する人生を送れるなんて話ありますけど、実際これデータでも出てますけど、これおそらくこの親切な行為なんでしょうね。他人とやっぱり、いい人間関係を作るには親切な行動が欠かせないから、あるいは親切な行動っていうのはその先に必ず、いい人間関係が待ってるはずだから、だからまあ、人間関係がすごい人間のその、なんていうんですかね、人生の幸福度に影響を与えるわけですよね。っていうことがここからわかるわけですよ。うん、幸福度の 35% は他人への親切で説明できると。だから、不幸な時こそ他人親切にしてあげれば、おそらく最も幸福度を左右するですね、項目だと思います。この他人への親切っていうのは、まあぜひやってみてください。これが二つ目のポイントですね。で、三つ目のポイント。いわゆる自分の折れた心ほら治るレジリエンスですね。こういう折れた心が回復するレジリエンスの 5% は他人への親切で説明できると。だからレジリエンスもですね、他人親切にすることはある程度以上は上がるってことがですね、言えるわけです。こう考えると幸福度の 35% が決まるってなかなかすごいですよね。このレジリエンスが 5% 上がる、折れない心が 5% その心が折れない性質が 5% 上がるってのもなかなかこれすごいんですよ。なかなかこれすごいんですけど、幸福度の 35% 上がるからなんかすごい。霞んで見えますけど、要するにメンタルも強くなって超幸せになるってことですね。はい。ってことは分かってるんですね。なかなかこれ面白いですよね。だから、もう研究チームが言うには、いわゆるこうね、他人とか社会へ貢献することと、個人的な幸福っていうのはですね、実はですね、いわゆるコインの裏と表になってると。他人のために、貢献したりとか何かしてあげると、僕からのですね、幸福度。あとはですね、メンタルの強さですね、レジリエンスですね。これも高まっていくよってことをですね、研究チームが言ってるそうなんですよね。うん。で、まあもちろんこれ横断研究なんで、長期的にですね、リサーチしたら、ちょっとですね、細かいデータが変わってくる可能性がありますが、ただ他の研究見てもやっぱり親切のメリットって確認されてるので、やっぱ他人親切にすること自体はですね、積極的にやってた方がいいよねって話なんですね。特にですね、昨日お話しした通り、やっぱりこうメンタルが落ち込んでる時こそやっぱり他人親切にすると、やっぱりこう自分の心がですね、強くなるわけです。レジリエンスが高まりますんで。だから、そういう意味で言うと、まあ被災された方とか、あるいはね、ね、別に自分は被災しなかったけど、例えば家がちょっと壊れたとか、なんかね、被害を受けたとか、仕事がなんかキャンセルで売り上げが落ちたとか、いろんなですね、方がいらっしゃると思うんですが、こういうふうに何かしらのダメージを受けてるな、自分はっていうふうに思うのであれば、まあ思わなくてもぜひやってもらいたいですけど、やっぱり他人に小さな親切をするということがですね、ポイントになって、いるそうです。はい。ちなみにこの研究だと、今日4つのポイントって言ってるんですけど、特に、他人にあらゆる親切をしてもらっても構わないんですが、特に皆さんの幸福度を爆上げしてくれるですね、親切の仕方っていうのがですね、4つのポイントにまとめられてますので、ぜひですね、この4つのポイントを頭に入れていただいて、いろんな方に親切にしていただければなというふうに思います。ポイント1つ目、市民的意図ですね。はい、市民的意図。はい。これは何かというと、これから先も、もう人のために、なんかいろんなことするぞっていう意気込みです。つまり、ここから先も、今、自分のメンタルが凹んでるから、ちょっと他人親切にしてメンタルをですね、一時的に良くしたら、あとはもういいや、じゃなくて、まあ
この親切な行為を続けていけるかどうかってことをちゃんと考えてもらって、続く親切をやっていくってことがすごく大事です。例えば自分に負担が重くのしかかるようなですね、親切っていうのは、これはよろしくないので、じゃなくて、まあ、こういうことだったら自分はいつでもできるな、こういうことだったら全然ね、苦もなくできるな、みたいなことをですね、見つけておいて、で、これを続けていくんだってことを考える、この市民的意図ってやつですね。はい。これはすごく大事ですよ。だからまあ、続く親切、続く小さな親切をやりましょうというのが1個目のポイントです。2つ目のポイントはですね、社会的信頼ってやつですね、社会的信頼。これはですね、何かっていうと、社会的信頼って言うとなんかね、社会に信用されてるのか、みたいなさ、イメージを持つ人がいると思うんですけど、これそうじゃなくて、社会をどれぐらい信用してるかっていう考え方になります。社会的信頼ですね。基本的には世の中の人っていうのは、基本的には信頼できるし、いい人たちが多いと。もちろん中には悪い人もいるし、一時的に悪いことする人もいるけど、でも基本的には、人ってやっぱり、いいもんだなっていう風にですね、思えるかどうか。これが大事ですね。社会的信頼です。で、これ、都会にいたりとか、生き馬の目を抜くようなってよく言いますけどね、ビジネスをするしてる人たちなんかは、なかなかこれね、考えられなくなっちゃって、幸福度落ちたりとかするんですよ。だからね、余計なお世話ですけど、証券会社とかでですね、ゴリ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 ですね、お金のですね、トレードやったりとかですね、もう他人ともですね、鬼のようにね、M&A の交渉とかやってると、心が廃れるらしいんですが、聞き話なんでわかりませんよ。らしいんですけども、これはやっぱりこの社会的なですね、信頼っていうのがですね、なくなっていっちゃうんですね。他人を疑うことばっかしていくと。だから逆に、まあ、被災されてる方とかはですね、今目の当たりにしてると思うんですけど、やっぱ意外と人間ってこんなに助かえるんだなみたいなことをですね、ツイッターとか見てもやっぱり言ってる人たちが多いわけですよね。こんなに人が助け合ったりとか、こんなに他人のことをですね、考えたことあんまりなかったみたいなことをですね、言ってる方がですね、ちらほらね、僕もね、参見されたんですけれども、ツイッターちらっと見たら、それ見ててやっぱり思ったのが、やっぱね、災害が起きた時とか、まあ、大震災の時もそうでしたけど、やっぱりこう、周りがしんどくなった時に人間で助け合うわけですよね。この助け合った時に、この助け合ってこの災害を乗り越えた後って、ちょっと幸福度が上がるんですね。で、これなんでかっていうと、まさにここなんです。意外と自分の周りにいる人とか世の中捨てたもんじゃねえな、人間ってのは悪いもんじゃねえなっていうふうに思えるわけですね。こういうふうに追い詰められた時だけね。だからよく言いますよね。人間同士って今ね、どんどん争ってるけど、もしね、インデペンデンスデーみたいにですね、地球人バーサスですね、宇宙人みたいな戦いになったら、地球もさすがにですね、人類もですね、手を取り合うんじゃないかと。そう、中国とね、トランプさんのね、アメリカも手を取り合うんじゃないか、みたいなですね、揶揄することがですね、よくありますけれども、あれがまさにこれですね、社会的なですね、信頼です。人間捨てたもんじゃねえなって、人間は基本的に信用できるなっていうふうにですね、思える体験をするってことが大事ですね。これが二つ目のポイントになります。次三つ目です。帰属意識です。はい。帰属意識っていうのは自分がどのコミュニティに所属してるかってことですね。だから今回の助け合いでもそうですし、あとは別にね、しんどくなった時なんかですね、自分が一人だって自分だけは辛いんだ孤独なんだって思いがちなんですけど、そうじゃなくて自分はどんなコミュニティに入ってるか、もうこれ別にモンハンのですねグループとかでもね、よく行くグループとかでも構わないし、会社のグループでもいいし、地元の友達でも構わないし、家族でもいいし、何でもいいんですけど、あ、自分は今こういうコミュニティに所属してるんだなってことをですね、より意識できるんだってことがポイントですね。はい、これが三つ目のポイントなんです。帰属意識ですね。だから帰属意識を高めるような親切とかは全然ありだと思いますけどね。例えば、自分が、保護猫の活動をしてますという人がいたとしましょう。でそれで例えば震災というか今回の災害が起きちゃって、じゃあ保護猫を保護している施設のですね、運営が厳しくなったという時には、一時的にその猫たちを私の施設で預かりますみたいな。これ帰属意識ができますよね。つまりその審査をすることによって猫を保護しているっていう仲間のネットワークができるわけですから、こういうふうに帰属意識を高めるような親切っていうのは非常に効果が高いですよというのが3つ目のポイントです。最後ですね、4つ目のポイントです。隣人補助です。隣人補助。これが一番簡単です。隣人補助。何かというと、とにかく自分の身の回りの人をですね、助けていくっていうですね、やり方ですね。自分の身の周りの人、近しい人たちをですね、助けていくと。だから物理的に近いって言うんですよ。はい。これね、面白くて、人間でね、遠くにいるね、親戚とか親よりもね、お隣さんと仲良くした方がですね、人間のですね、人生の満足度って上がるんですよ。で、これ別に親を大事にすんなって言ってるわけじゃないんですけど、離れてなかなか会えない人に親切にするよりも、近くでちょこちょこ会う人に親切にした方が人間ってですね、悲しいもんでですね、幸福度が上がるんですよ。で、これまあ当たり前っちゃ当たり前で、もともと僕らの脳って、そんなにうまくできてないんですよ。今みたいにね、こう何百キロも離れた実家に簡単に帰れたりとか、するようにはできてなくて、100人ぐらいの群れで生活するようにですね、人間の脳ってのはできてるので、そういう意味で言うと身近な人たちに親切にした方がですね、やっぱ生き残る確率が高かったわけです。だから身近な人に親切にした方が、幸福度も上がるし、メンタルも強くなる可能性が高いですよっていう話ですね。だからまあもうとりあえず周りの人に本当に例えば避難所だったら避難所の周りの人でもいいし、ご近所さんだったらお隣さんとかでも何でも構わないですけど、そういう周りの人に、優先して親切にしてみるっていうのもいいやり方ですよというのがですね、この4つのポイントでした。ぜひやってみてください。ということで今日はですね、そんな
親切のですね、ポイントについてご紹介したんですけども、今日の、おすすめなんですけど、親切に関するですね、本を一応おすすめしておきます。多分、Kindle も出てたと思うので、暇の時読んでみてください。今日のおすすめは、デイビッド・ハミルトンさんの親切は脳に効くって本ですね。デイビッド・ハミルトンの親切は脳に効くって本ですね。親切をすることによって脳にどんな変化が起きるのか、結構面白いので、ぜひ読んでみてください。今日ご紹介してない内容もたくさん書いてあります。はい。で、あと今日のですね、続きの放送なんですが、今日の続きの放送は、まあ、強烈な逆境って、あると思うんですよ。まあ、この実験の場合だったらテロでしたし、まあ、例えばね、失恋だったりだとかですね、大事な人を失ったとかですね、まあ、僕もそういうことありましたけど、いろんなですね、こう逆境を抱えていくわけです、人間っていうのは、ね、この悲劇的な逆境から、立ち直るにはですね、ちょっと普通とは違うやり方が必要です。というわけで今回はですね、今日の続きの動画として、悲劇的逆境から立ち直るための7つの習慣というですね、まあ、ニコニコに出した動画ですけれども、こちらの方もですね、紹介しておきますので、ぜひですね、まあ、今後ね、何があるか分かりませんから、ぜひですね、逆境に弱いと、で、へこむとですね、なかなか立ち直れないみたいなですね、方とかはですね、ぜひチェックしてみてください。というわけで今日の続きの動画は番組タイトル下の説明欄、またはですね、動画のコメント欄の方からチェックしてみてください。それでは、悲劇的逆境から立ち直るための7つの習慣でお会いしましょう。バイバーイ。